大妖魔のアーク三つ首銃を手に入れた。何それ、めっちゃ怪しげな鍵なんだけど。はい、結局あの世界では見つかりませんでしたね。誰？妖怪をあれほどまでに魅了する娘が我らの探す姫ではなかったとは。主天道寺様、このような調子で我らの悲願姫の復活は叶うのでしょうか。何、人間の姿になったんやけど。はあ、だが面白いものは見られたじゃないか。つまらぬことを心配するな同決。いや、今は島の内先生だったか。何、学校の先生。その姿で人間界に紛れ込ませたが何の成果も得られていないようだな。は、出過ぎた発言をお許しください。我が主島の内巌流。何何何、めちゃくちゃごつい名前やね。なんでそんな目立つ名前にしたん。心配する必要はない。すでに次の標的が決まっている。過去の世界にもはや姫の気配はない。改めてこの世界で探すのだ。わかりました。誰の学校の先生。我らが姫を見つけ出すのにうってつけの場所、それは新元町桜プリンセスコンテストだ。はい。まあそうなるよね。はい、同じ反応になるよね。恐れながら主天道寺様、今なんと新元町桜プリンセスコンテストだ。なんだい、桜プリンセスコンテストとは。それは本気ですか主天道寺様。姫よ、今しばらくのご辛抱です。必ずや。あなたがご自身の使命を思い出すとき、私は必ずおそばにお仕えしましょう。新章第6章姫の目覚め。 The Princess Awakens。 ん？目覚めるの。もう何何、楽しそうだけど。ウィッスー、なんだかご機嫌ですね夏目さん。うん、だってさ、私たち最近絶好調でしょ。まあ仲間もどんどん増えるしね。ちょっと前まで3人だけの妖怪探偵団だったけど、ケイタくんがやってきて、フミちゃんも仲間になって向かうところ敵なしって感じで元気が湧いてくるんだ。世界の危機ってやつは心配だけど、俺たち意外とうまくやれてるよな。そうだね、このメンバーなら何が起きても立ち向かえる。僕もそんな気がするよ。世界を救う妖怪探偵団か。ケイタくんたち、こんなすごいことしてたのね。いやー、それほどでも。うわー、ふみちゃんにすごいって言われちゃった。調子に乗ってる。ケイタくん、すごいのはみんなですからね。私も探偵団に入れてもらったし、早くみんなに力になりたいな。ねえ。十分なっとるよね。そしたら今日はふみちゃんに桜本町を案内してあげよっか。おー、いいと思うぜ。怪奇案件の調査も一緒にできるもんな。ああ、そういえば夏目、今日学校に用事があるんじゃなかったっけ。え、みんなちゃんと学校は行ってるのね。思い出した。びっくりした。どうしたの夏目さん。あ、てかふみちゃんももう普通に未来の世界生きとるね。今日はプール掃除の日だったの。急いで学校行かないと。中学校の夏休みにもそういう当番があるんですね。夏目さんの中学校を私も見てみたい。一緒に行ってもいいよね。もちろん。けどなんかごめんね、用事に付き合わせちゃって。みんなで行こうよ。歩きながら街の案内もできるしね。ふみちゃんと一緒に出かけるなんて最高じゃん。よし、そっこ。決まりだな。村長桜第二中学校までレッツゴー。うん、中学校か、楽しみだねケイタくん。うんうん、楽しみだねふみちゃん。外に出る前に私の話を聞いていきたまえ。ごめんね、無視した。ん、どうしたのミッチ、もしかして何か用があるの。よくわかったな。実はケイタにいいものを渡しに来たのだ。何、大妖魔のアーク三つ首銃を手に入れた。何それ、めっちゃ怪しげな鍵なんだけど。大妖魔、何これ。これは一度戦った強敵と再び戦うことができる大妖魔の扉で使えるアークだ。かつての戦場でかつての強敵と再会する、いわば戦いの記憶を開く鍵というやつだな。へー、なんだか面白そう。うん、レベル上げに使えそうなところ。のんきだなケイタよ。だが実はこのアーク、
超や極クラスの強さになった相手とも戦えるようになるらしいぞ。そんなに強いやつと戦えるんだ。上田魂にはいいかも。うん。そのアークなら三つ首銃、つまり三つ股のルチである私と戦えるぞ。私という強敵を乗り越え、己の力の限界をさらに突破してみたまえ。自分で強敵って言ってる。おっと。いろいろ話していたら、もうこんな時間だ。今日はちょっとこの辺で失礼するぞ。ん？どこ行くの？商店街でイベントがあるのでね。ま、後でまた会おう。では、その大妖魔のアーク、有効に使ってくれたまえ。さらばだ。これはミッチーと戦う鍵ってこと？ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。さあやっていきますかね。桜第二中学校へ行こう。ん？ああ、自転車か。ん？これって沖縄に自転車かな？結構かっこいいじゃん。そういえば調査の時もずっと歩いたけど、もしかしたら自転車のことを忘れてるのかも。鍵がかかってるみたいだから、ちゃんと沖縄に開けてもらおう。沖縄と、交代すればいいってことかな。メンバー編成。とりあえず人を、秋のりに変えて、これで飽きればいいんかな。よいしょ。へへ。あったあった俺の自転車。へ、これで移動も楽になるな。速そうな自転車を手に入れた。これで秋のりもいつでも自転車が乗れると。オッケーオッケー。さあ、それじゃあまたケータに変えておきますか。はい。オッケー。クエストはなんか増えたかな？多分新しい章に入った件、あ、やっぱり増えとるね。なるほど。なるほど。そう、さまよう落ち武者の噂もまだ完成してないし、これは不思議探偵社の新メンバー、稲穂とウサピョン、今どうしてるかな？桜ニュータウンに行って再会しよう。まあ、でもこれは現代やね。とりあえずはメインを進めていきますか。桜第二中学校に行こう。さあ、桜第二中学校へ。え、待って、あっこになんか。いや、あれはもう目覚めとるやつか。え、てかめっちゃ人おるけど、別に関係ないか。あそこに人がおるけんって。何も。ハンバーガーゲットー。あ、あっこやね。オッケーオッケー、到着中学校着いた。プールにゴーゴー。ゴーゴー。ノリノリか。ケイタくんテンション高いな。フミちゃんが一緒だからね。お、ここか。中学校のプール。へえ。プールが綺麗になってる。もう掃除終わっちゃったんだ。サボり。サボりになったやん。天野じゃないか。どうしたんだ。あ。凍結。島の内先生。新しく赴任してきた先生って設定かな、はい、私プール掃除しに来たんです。遅くなっちゃってごめんなさい。ああ。掃除は先生がやっておいたぞ。他のみんなももう帰ってるよ。先生が。あーちゃん、すみません、まさかそんなことになってたなんて。謝る必要はないさ。そんなに遅れてきたわけじゃないんだ。ただ俺もこれから用事があるんだな。ちょっと早めに学校を出たかったんだ。ありがとうございます。なんかすごい爽やかな先生だ。構わないさ。その良さと天野も用事があるんだろ。せっかくの夏休みだしな。友達と遊ぶのも勉強のうちだと先生は思うよ。まあくれぐれも無茶な遊びはしないように。それじゃあまた学校でな。はい、さようなら先生。ういっす。あの先生いいこと言いますね。いい先生になれるんじゃないか。よし。友達と遊ぶのも勉強のうちだって。よし、今日は思いっきり遊ぶぞ。なるほど。言われてみればせっかくの夏休みだもんな。たまには調査も一休みってのも悪くないか。ええ。ふみちゃんは何かやってみたいこととかある？うん。じゃあこの辺りで一番賑やかな場所に行ってみたいな。あ、それ俺も気になる。どうもおすすめの場所とか教えてよ。どうかな。それなら商店街がちょうどいいんじゃない？今日はイベントがあるってミッチーが言ってたし。リス？夏目さん一筋の彼が注目するなんて、どんなイベントなんでしょうね。なんだか気になる。みんな行ってみよう。
新たな場所へ。そういえばこっちに来てから商店街って初めてかも。ねえ、未来の商店街って何があるのかな。そんなに変わらんと思うけどね、未来だろうが過去だろうが。取り扱いより商品とかは違うんかもしれんけど。さあ、ゴーゴーゴー。ん？何ぐるぐる回ってんだ、こっちでしょ。ほらほら、置いてくようなビワン。新元町商店街。はあ、ここが夏目さんの町の商店街か。うん、なんかちょっとおしゃれだね。気に入ってもらえたようで何より。さて、イベント会場はっと。向こうに見えるのって島の内先生？もしかしてイベントに。あ、二人でおる。ん？本当だ、坂見くんも一緒みたい。でもなんであの二人が。坂見くん引っ越したばかりって言ってましたし、町の案内でもしてもらってるんじゃないですかね。先生の用事ってこのことだったんだ。そっか、先生と生徒か、この世界では。ほらほら、早く行こうぜ。イベント始まってるかもしれないしさ。そうだった、何がやってるんだろう、楽しみだな。ここをまっすぐ歩いていけばすぐにイベント会場だよ。今ふみちゃんと一緒に商店街にいる。これってもうデートってエブリよね、ウィスパー。あ、あれがイベント会場ね。人がたくさん集まってる。あ、桜プリンセスコンテスト。あなたとっても可愛いわね。プリコンの応募に来たのかしら。何、運営の人？プリコン。新元町桜プリンセスコンテスト、略してプリコンのことよ。この新元町商店街を応援してくれるマスコットガール、桜プリンセスを決定しちゃうすごい大会なの。女性なら誰でも参加 OK。 観客の皆さんに元気をアピールしまくるのよ。見事優勝したプリンセスには、なななんと南の島のリゾート行きペアチケットをプレゼントってイベントなのよ。参加するならおばちゃんが受付してあげるから楽しみにしてるわよ。まさかの。だって、どうしよっか。私は見てるだけでいいかな。参加するのはなんとなく恥ずかしいし。なんでにゃん、もったいないにゃん。優勝したら南の島に行けちゃうにゃん。おお、うん、そうですよ、夏目さん。夏目さんなら絶対に優勝できます。お、ミッチー、やっぱり来てたのか。一人に何してたんだ。もちろんです。夏目さんのプリコンエハンターエントリーをぴっかりバッチリやり遂げてきたんですよ。勝手に、強制参加。何してんのミッチ、いやほら、よくあることじゃないですか。雑誌のモデルとか芸能人のデビューのきっかけで、お姉ちゃんが勝手に応募したオーディションたまたま受けてみたら合格しちゃったってやつ。私には見える、夏目さんがスターの階段を登っていく輝かしい未来が。そんなの頼んでないんですけど。私ね、夏目さんと一緒だったら出てみたいな。ふみちゃんは興味津々。ふみちゃんもプリコン出るの？ミッチーすげえびっくりしとるやん。一人で出るのはちょっと恥ずかしいけど、夏目さんだったら楽しそうなの。ね、お願い夏目さん、私と一緒に参加しようよ。うーん、勝手に応募したミッチーのことを許すわけじゃないけど、ふみちゃんと一緒ならなんか楽しめそうかも。うん、ふみちゃん、夏目さん、俺たち一生懸命応援するよ。行きますよ。楽しみですね。それではふみちゃんの参加エントリーをしちゃいましょう。絶対ふみちゃんのことめっちゃ応援するやる系だな。ほい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。ってことは夏目とふみちゃんは、まあ、一応ライバルっていうことになるのか。何かしらミニゲーム的なものがあったりするんかな。プリコンよくわからんけど。